we just smaller versions of a bigger home? とかクッション可愛いなと思って Are you the 23個目は1年いた思い出。普通にカフェラテとか the flakes that become snow, and you might believe. I've been running most of my life. Notice smoke everywhere around. I've been searching, looking to find someone that can hold me through the night. I'll count to 10, then open up my eyes. If you're gone, I'll take it as a sign. But if you stay, then baby hold me tight and send me off with the words of a lullaby. With the words of a lullaby. Send me off with the words of a lullaby. I've been trying to make sense of it all, looking for signs in the stars. It's been right for me this whole time. Can't believe I didn't see the light. Count to 10, then open up my eyes. If you're gone, I'll take it as a sign. But if you stay, then baby hold me tight and send me off with the words of a lullaby. で、一周した方がいい Words of a lullaby. Send me off with the words of a lullaby. If I never see the light, I wouldn't care 'cause I'm so perfect, right? If I never see the light, I wouldn't care 'cause I'm so perfect, right? Count to 10. そしたら行く。 Open up my eyes. If you're gone, I'll take it as a sign. But 目に入りそうなんだけど。 baby, hold me tight and send me off with the words of a lullaby. With the words of a lullaby. Send me off with the words of a lullaby.外出したいや、あれここにあったけど、の。何？赤いやつ赤いスプレー。スプレあーよいしょ。あ、こんにちは、えりこです。ここから今日はちょっとお話をしながら、お話というか普通にお話しゃべりながら、紹介ができればいいなと思ってます。今日話したいのは
新居、このお家を最近、引っ越してきて、でも1ヶ月ぐらい経つんですけど、で結構たくさんいろいろ買って紹介したいなっていうものもたくさんあるので、今回はその新居のために買ったで、かつもうおすすめしたいものを25個まとめてきたので、ちょっとそれを紹介したいなと思います。今日はリビングキッチンの愛用品を紹介したいと思います。ワークスペースとかそっちのフロアのことに関してはまた違う動画で紹介したいなと思ってます。ぜひ最後まで見てくれたら嬉しいなと思います。ではまず1つ目はこの今使ってるこのダイニングテーブルです。ヘイっていうブランドの CPH20 ラウンドテーブルっていうものになっていて、でそれの直径が120センチのテーブルになります。でこれは前のオーストラリアのお家でもラウンドのテーブルを使ってて、それが結構良くて、なんか狭いスペースなんだけどそこまで圧迫感なくダイニングテーブル使えるのがいいなと思って、でこのお家でもラウンドテーブルがいいなと思って探してました。その中でもやっぱりこのヘイのテーブルはスタイリッシュなんだけど温かみも感じるっていうのがいいなと思っていて、グレーなんだけどマット感があってちょっと暗くなっちゃうかなと思ったんですけど、そんなことはなく、白いお皿とかも映えたりとか置くものが映えるのがすごくいいなと思って気に入ってます。でかつ120センチの大きなテーブルなので、真ん中に今お花を置いたりとか、この、ランプを置いたりとか、真ん中に何か中心に何かを置いて、サイドのところで生活の、作業したりとかご飯食べたりとかができるのが結構いいなと思って気に入ってます。であと来客が来た時も今2人で使ってるけど、あと多分3人とかいても全然悠々お話しして過ごせるかなっていう感じなので結構気に入ってます。で2つ目はこのチェア、この今座ってるダイニングチェアになります。この2脚ダイニングチェアがあるんですが、こちらはガルファニタスっていうところの S16 チェアっていう名前の椅子になります。ヘイのやつ言うの忘れてたことあった。そうちょっと言い忘れてたのが、このヘイのラウンドテーブルはちょうどセールに、私たちが買おうと思った時にセールになってて、なんでもうそれは絶対に買おうと思ってたんですね。なのでこれはもう最初に決めてて、このラウンドテーブルに合うチェアを探してました。この V 字のこのスチールの足可愛いなと思ってて、でこのラウンドテーブルもこの V 字というかカクンっていう風になってる足なので、なんかそれで合わせるの可愛いかもと思って手につけたものになります。そのヘイで店員さんと話してた時に、このスチールの足でこのラウンドのテーブルと合わせるのが流行ってるんですっていう話をされてて、で私結構こういうインダストリアルというかスチールの足の椅子好きなので、それいいかもと思って見つけこれにすることに決めました。一つはフライミーで、一つはメルカリでちょうどいいのがあったので買いました。2脚あって、こっちがゴールドの足になってて、こちらがセメントグレーっていうカラーなんですけど、グレーって言いつつ、緑と青の間というか水色に近いというかなので、色をそれぞれ違くしたので少し遊び心が出て可愛いかなと思ってすごく気に入ってます。多分このお家にある中で一番今お気に入りのものなんじゃないかなと思うぐらい気に入ってます。座面も結構深くて座り心地がいいです。なのでこれ2個目はこのガルファリタスのチェアでした。
次で3つ目はこの今折りたたんであるんですけどヘイで買ったマットレスになります。この今テレビがここにあってその前のスペースにソファーを今後置く予定で注文中なんですが、その日に1ヶ月ぐらいかかっちゃうので、それまで何かソファーの代わりになるものというか、こうテレビを見るときに座れるようなものがあればいいなと思って探してて、そうショールームで見つけてこれいいねっていう風になって購入しました。はい、カラーリングはこの緑のカラーのバージョンとラベンダーと2色。そう場所取りたくないけど何かこうそういうマットレスとかクッション、座布団みたいなものが家にあったらいいなっていう人にすごくおすすめできるマットレスです。4つ目はブランケットです。かわいいこれはヘイのテッサマンズシリーズ、今年の春の限定のシリーズで多分世界中ですごく話題になってたんじゃないかなと思うんですけど、そのテッサマンズシリーズのブランケットになります。まず配色がすごく可愛くて、ピンク、オレンジ、紫、グリーン、ちょっとブルーみたいな、こういう珍しい配色になってます。そう珍しい配色になってるんだけど、なんかこう絶妙なバランスでデザインされてるので、なんかこう適当にこうくしゃって置いてても可愛いし、こう差し色になるような感じで、なんだろう、生地がすごくこうモフモフしすぎてないというか、毛足が短いのであったかいけどでも夏でも全然似合うブランケットになってるなと思ってて、さっきのマットレスの上でこうくつろぐ時に一緒にこのブランケットを使ってくつろいでますでした。で5つ目がこのランプになります。でこれもさっきのブランケットと同様ヘッサマンズシリーズのランプです。このカラーリングが可愛いなって思うのと、あとはこのとんがり帽子のこの形が結構スタイリッシュな見た目で可愛いなと思ってすぐもう発売当日に購入しました。でこうつけるとこんな感じで、今まで結構全体的にこう色物、このブランケットもこのランプも結構こう色がしっかり入っているものなんですが、新しい家に来て、でこれから私部屋をもう少しこういろいろ作っていきたいなと思ってて、で考えてるのがさっきのヘイのラウンドテーブルとかチェアとかは主張しすぎない色で揃えてて、でこういう小物ブランケットとかファブリッククッションカバー、こういうクッションカバーとかランプ、あとはこうフラワーベースとかそういう小物で色を取り入れるのが結構最近気に入ってて、家も結構コンクリート調だったりとかして結構クールな感じなんですけど、そこに小物とかでいろんな色を合わせてお家作っていけたらなと思ってます。はい、6つ目はこの洗濯機、ドラム式洗濯機です。アクアのまっすぐドラム 2.0 っていう洗濯機になっていて、でこの洗濯機の特徴としてはすごくコンパクトだけど、このくらいのサイズ感の中で言うと大容量、全体的に機能性もいいっていうのが特徴かなと思います。うちの家難点が一つあって、良くも悪くも特徴があって、螺旋階段があるんですね。螺旋階段の上にこのドラム式洗濯機の置くスペースがあるので、その螺旋階段を上げられるサイズの洗濯機じゃないと難しいっていう風になって、これだったら入れますっていうことで選んだ洗濯機です。このちょっとちっちゃめだけど大丈夫っていう風には思ってたんですが、すごく気に入って今使えてます。で洗濯容量がまず 10kg で乾燥が 5kg
これすごいなって思ったのが洗剤自動投入、地味に嬉しいなっていうふうに思ってたりとか、乾燥容量5キロどうかなと思ったんですが、2人暮らしだと全然問題なく使えてて、あまり場所取れないよっていう方はぜひおすすめしたいドラム式洗濯機です。7つ目はこのランドリーボックスです。スタイリッシュなのがいいなっていうのと、あとこれ実はうち特殊なんですけど、ここに洗濯機があって下にお風呂があるので、だいたいお風呂とか脱衣所、洗面所のところで服を脱いでそのまま洗濯機に入れるっていうのが流れかなと思うんですけど、うちはそれが階が違うので、これをこう持って歩いたりしなきゃいけないので、まず持ち運べるランドリーボックスを探してて見つけました。でこれキャスターもついてるので、階段は動かさないけどこう床とかはこう自由にスイスイ動かせるのですごく便利だし気に入ってます。ここからはキッチンのものを中心に紹介していきたいと思います。で8個目はこのソープディスペンサーです。これは吉とっていうシリーズのソープディスペンサーで、ここに吸盤を貼ってそこにこう差し込むタイプのソープディスペンサーなので、場所取らずに流し場の中にこう置いておける。で実際にこう洗う時にこうやって押すと洗剤が出てくるので、汚れた手でもこう使えるっていうのが機能的でいいなと思っているのと、インテリアとかを邪魔せずに使えるのが気に入ってます。でその流れで9個目を紹介するのですが、無印のスポンジです。スポンジ界っていうところかもしれないですけど、これはもうずっと使ってます。シンプルにこうホワイトのスポンジっていうのがいいです。その一点かもしれない。スーパーとかだとやっぱりこう緑とかピンクとかちょっとこうビビッとで目立つなっていう色をしてて、スポンジはあまり目立ってほしくないので、もうシンプル一点で無印のスポンジを使ってます。結構泡立ちとか良くて使いやすいのでおすすめです。で10個目はこれです。山崎実業さんのポリ袋エコホルダーです。地味にっていうか結構便利に今も使ってて、一番よく使うのがまずこう洗ったコップとかをこう立てておくコップスタンドになってくれるっていうのが一つ。料理してる時とか生ゴミとかこう出たゴミを捨てたいなっていう時あるじゃないですか。そういう時にここにポリ袋とかをできないかな、こう挟む、ここにこう挟んでおくとこう自立してくれて、で後でゴミ袋に捨てに行くみたいな使い方ができます。でかつコンパクトで隙間に収納しておけるので、さっと使いたい時にこうやって広げて、でキッチンで結構大活躍してくれるのでおすすめです。11個目はこのゴミ箱です。これはケユカの45リットル用のゴミ箱なんですが、ゴミ箱は隠さずにこう置かなきゃいけないということで、インテリアに馴染んでくれる、目立たないでいてくれるっていうのを基準に選んだのと、あとは機能性も重要だなと思ってて、こういう本当にこれシンプルな白いゴミ箱なんですけど、こう両開きになってて、こう足で押すと両方が開くんですね。でこれが結構入れやすくて、普通のシンプルな白いゴミ箱って他にもたくさんあるんですけど、その中でもいいなっていうこう重視したのはゴミ袋が外に出てないこと、あとキャスターもついてる。だから普通にキッチンの方までこう移動してゴミ捨ててとか、そういうのも本当にしやすい、ちょうどいいなと思って選んだんですが大正解でした。
次は12個目。これが1つ、これで1つなんですけど、タワーのキッチン収納です。でこれ結構気に入ってて、うちのキッチン結構収納たくさんあるんですけど、横幅が長すぎたりとか、こう普通にオーガナイズしてないとこうごちゃってなっちゃう、どうしてもなっちゃうので、ラップとかそういうのも入れられるのないかなっていう風に探してて見つけました。これいいのが、ここに仕切りが、マグネットタイプの仕切りがついてるんですけど、これをこうパチってつけて、でこれを横にこう移動できるんですね。なのでこうラップとか横幅動かせなかったりするとこう倒れてきやすかったりするんですが、こうぴったりくっつくので、ここでこう自立してちゃんと立っててくれるっていうのがいいなと思って気に入ってます。そう、こんな感じで収納できて便利です。13個目はこれエコラップっていうものです。でこれはオーストラリアにいた時に新しいお家で使いたいなと思って買ってきました。このエコラップっていうもの自体オーストラリアからの発祥みたいなんですけど、日本でもエコラップは今もすでに売ってるので買えます。何かというと、名前の通りエコなラップ、実際にピーマンが入ってるんですけど、この袋がちょっとネバネバしてて、なので野菜とかそういう保存したいもの、お肉とかは入れると良くないみたいなんですが、野菜とかそういうものを入れて、でこうパチパチとこう止めて、で冷蔵庫に保管しておけるっていうグッズになります。何回でも水洗いすれば繰り返し使えるっていうのが、エコなのと、あとはこうくっついてくれてるんですけど、蜜ろうっていう蜜を使ってこう布に粘りというかこうくっつく機能を持たせていて、なのでこうちゃんとこう止まっててくれるので密閉して保存できる。なんか普通にデザインも可愛いので、冷蔵庫にあるものってこうラップとかでくるんでてちょっと彩りがなかったりするので、こういう可愛いのがあった方がちょっとテンションが上がるかなっていうのと、あとは本当にラップを気軽にポンポン使っちゃうとすぐなくなっちゃったりとか、もったいないなって思うこともあるので、こういう野菜とかちょっと保存したいなっていうものに使うには本当にちょうどいいなと思って今気に入って使ってます。でいろんな柄とかもあるので、好きな柄見つけたら買うのおすすめです。14個目はこちら、このホーロー鍋です。365っていうシリーズの鍋で、私は普通の鍋とその二回りぐらい小さいソースパンっていうものを購入しました。いろいろどんなのがいいかなっていう風に結構調べてて、でその中でホーローがいいかもなっていう風に思って、でホーローがいいのは、匂いがまずつきづらい。カレーとかそういう煮込み料理とかで結構こう匂いが強いものを使っても、その匂いがこう洗って、落ちやすいっていうのが特徴らしく、そういう煮込み料理とかに向いてる。あと保温性とかも高いので、煮込み料理をするときにこういいで、その中でもこれを選んだのは、正直本当に見た目一番はもう本当に見た目で、この黄色の鍋と白とベージュがあるんですけど、白もすごく悩んだんですがこの黄色にしました。温かみのある黄色、そのさっき小物で色入れたいっていう話をしたんですが、キッチンは結構まだ割とシンプルなので、こういう鍋で色があっても楽しいかなと思って選びました。15個目はこのまな板です。これは IKEA で購入しました。形がいびつなのが可愛いなと思って選びました。でこれはまな板にもなるし、普通にまな板として使ってそのままこう料理をこういう風にテーブルに出すこともできるので、活用の幅は広いかなと思って、で1400円ぐらいで結構お手頃だったので買いました。16個目はこの電子レンジです。オーブンレンジを探してて、でその中でもこれはスチームができます。スチームっていう機能があると、例えばお惣菜とかをスーパーで買ってきた時に天ぷらとかでちょっとしなしなってなっちゃってるなってやつをこれでスチームで温めるとさっくり、あとはシンプルに1000ワットまで出力できるので温めが早いのがいいなっていうのと、いろんな電子レンジある中で
リーズナブルでスタイリッシュ、費用とデザインのバランスがいいかなっていうところで選びました。17個目はこのブリタの浄水器です。リクエリっていうシリーズ、もともとオーストラリアにいる時からブリタを使ってて、すごく美味しくて簡単にすぐ美味しいお水を飲めるので気に入っていて、で日本に帰ってきてからもまた新しく持って帰ってくれなかったので新しく購入しました。カートリッジ式になっているので、カートリッジ入れておけばここからこう水道水をそのまま注いで、ここでこうろ過して浄水してくれるっていうような仕組みです。でいろいろ浄水器ある中で水道水に蛇口に直接つけるタイプも前使ってたんですが、やっぱりこっちのタイプの方が美味しいお水が飲めるなっていう印象で、かつブリタは日本人の口に合うお水を作ってくれるみたいで本当に美味しいです。なんかまろやかな感じのお水になるので、ブリタを使い始めてからはもう本当にブリタのお水しか飲んでないっていう感じ。あとはすごくスリムなので、こう冷蔵庫に直接もう立てて収納できます。タイプによっては結構こう太くてここに収納できないタイプもあるので、今回は冷蔵庫に収納できて冷やして飲めるタイプのブリタにしました。18個目から3つ続けて紹介するんですが、これは食器類です。食器類を大体はすでにあったんですが、少し足りないものがあったので買い足しました。全部 Today's Special っていう雑貨屋さんで購入しました。でまずこの器から紹介します。これはボール15っていうシリーズの器になっていて、鍋を作った時に取り皿として使えたりとか、あとはゼリーとかアイスとかそういう深めのお皿欲しいなと思って見つけました。少しこう風合いがあって、それが可愛いなと思って気に入りました。で、2人で使ってるので黄色と、あと少しこうグレーというかブルーというか、そんなものを2つ買いました。で次はこのビアグラス、東洋佐々木グラスっていうところのビアグラスで、これは750円ぐらいで結構リーズナブル。ビールを今注ぎたいぐらい、ビールを注ぐと本当に美味しそうに注げるグラスで、ビール大好きなのでビアグラス絶対欲しいと思って買いました。毎日使ってます。もう一つ、これは箸置きで、Today's Special と向山薫さんっていう陶芸家の方のコラボの箸置きみたいです。箸置き地味に欲しいなと思っていて、もうずっと持ってなくて、可愛い箸置きあったら買おうと思って Today's Special でいい感じのを見つけたので買いました。本当になんかシンプルな感じなんですが、これもこう少し角が擦れてたり、あんまりこう色が入ってなかったりするのが逆に風合いがあって可愛いなと思って、で少し色が違う色違いを2つ買いました。かわいい。21個目はこちらで、歌うっていうシリーズのブレッドドロワーっていうものになります。蔦屋家電に行った時に、ウィンドウショッピングしてた時に見つけて、キッチンのオーガナイズできる少し大きめの収納力があるものが欲しいなと思ってた時だったので、これだと思ってもうすぐ帰ってきてオンラインですぐに購入しました。グッドデザインアワードとかも受賞してるみたいなんですが、スタイリッシュな見た目で費用も11,1000円と結構リーズナブルだったのでいいかもと思って買ったのと、いくつかカラーがあるんですけど、このベージュは割とこう馴染むけどでも明るい印象になるのでちょうどいいなと思って、なんかニューカラーみたいなんですがいいなと思って決めました。こう少し高さがあるので、この下に収納できるのもいいなと思っているのと、あとは今コーヒーの豆とかフィルターとかをここに全部収納してるんですが、この見た目して結構収納力があって、もうボンボンとたくさん入れても綺麗に収まるのが気に入ってます。で22個目はこちらのコーヒーサーバーです。キントーっていうブランドのコーヒーサーバーで最近買いました。マグカップに直接ドリッパーを
置いてそのまま注いじゃうこともめんどくさくてそういうこともあるんですが、やっぱりコーヒーサーバーを使った方が一回ここを挟んでコップに入れるので少し冷めてくれて口当たりが良くなったりとか、少し私たち酸味があるコーヒー好きなんですけど、少しこの間口が広い方が酸味が出やすいような感じがしてて、で実際バリスタさんとか絶対にコーヒーサーバー使ってるので買いました。でキントのマグカップとかキントのものを結構うちで使ってるので、それに揃えてキントのものにしてて、結構ここの取っ手がカクカクしててユニークで可愛かったりとか使いやすいです。23個目はこの折り紙フィルターです。折り紙フィルターって聞いたことある人も多いかもしれないんですが、名前の通り本当に折り紙みたいなカクカクした形をしたドリッパーで、これ結構メルボルンの有名なカフェとかでもよく使われてる日本初のブランドのドリッパーになります。これまず見た目がすごくおしゃれなので家にあったらいいなっていう風に思っていたのと、あと味も結構この折り紙フィルターを使うとまろやかというかあっさりめにコーヒーが出るような気がしてて、水の通りが良くて、であっさりめに出るんじゃないかなと思ってて、それが結構私たち好きで折り紙フィルター気に入ってます。で色もたくさんあって、私たちはベージュが温かみがあってかつ主張しすぎず馴染むかなと思ってこれにしたのと、あとこのスタンドもいろいろ種類選べるんですが、私たちはこのウッドのものにしました。24個目はこのマグカップです。これはオーストラリアで買いました。オーストラリアのメルボルンにあるマーケットレーンコーヒーというところのマグカップです。マーケットレーンコーヒーは私たちがメルボルンに住んでる間に何回も行っていた、実際に行ったことある方もいると思うんですけど、メルボルンだととっても有名なカフェで私たちも大好きだったので、日本でもメルボルンの気分を味わえるかなと思ってマグカップ買ってきました。で色が可愛くてブラウンとブルーなんですけど、中が少しくすんだグリーンになってて、で縁が白っていうようなカラーリングで、色合いもすごく気に入ってるし、マーケットレーンのロゴがあるのも可愛い。でマーケットレーンはトートバッグも買ってきて、海外行って、お土産とか私あんまり買わないんですけど、1年いた思い出の場所なので思い出せるように買って帰ってきました。で最後25個目、これもオーストラリアで買ってきました。でオーストラリアのブランドのハスキーっていうタンブラーになります。オーストラリアのブランドだけど、これは日本でもオンラインショップとかでも全然買えます。でこれすごく気に入ってて毎日使ってるんですけど、何がいいかっていうと持ち運びもしやすいのでアウトドアでも使えるし、カフェとか行った時にラテが作りやすい構造になってるらしく、普通にカフェラテとかをここに注いでもらったりもできます。で見た目がこういうタンブラーって自分の好きなものがあんまりなかったんですけど、これはアンバー、結構このアンバーの色私好きで、この色がいいなと思っているのと、基本は持ち運びしやすいっていうものなんですが、こういう風にこの蓋を取って使うと普通のマグカップとしても使えるので、お家でも使ってて、で普通のコップと違って熱いものだったら持ちやすいし、冷たいものでも水が滴ってこないので、コースターとか置かないと水が滴っちゃって困るっていう時あるんですけど、これだったら水が出てこないのですごく使いやすくて、タンブラーを探してる人はとってもおすすめです。色はアンバーもあるし、ブラックとか白とかもあるので、ちょっと気になってる人は見てみてください。こんな感じで25個新しく買ったものを紹介してみたんですが、気に入ったものありましたか？まだこのお家に来て1ヶ月ぐらいしか経ってないので、ここからまた新しくソファが来たりとか、ブックシェルフが来たりとか、これから来るものもあるし、でまた、少し収納とかキャビネットとか欲しいなって思ってるものあるので、お部屋をもっと快適に作っていけたらなと思ってるので、また
いいものがあったら紹介したいし、日本での暮らしの様子とかも Vlog にできるかなと思うので、こちらも楽しみに待っていただけたら嬉しいです。概要欄に今回紹介したもののリンクなど全部載せておくので、気になるものがあったらぜひ概要欄チェックしてみてください。はい、そんな感じで今回の紹介はこれでおしまいです。最後まで見てくれてありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。Give me love, give me all your love, oh, 'cause I want you. No one else makes me feel this way, don't know what you do. Hold my hand, could you hold my hand, look me in the eye. You and me, that's all I need, and I'll be alright. I'll be right here. I swear that I'll stay with you. Hold me closer. I wanna stay with you. All that we have is each other now. I promise I won't leave your side. Be who you are and you'll be enough. If you're giving me your love, giving me your love. All that we have is each other now. Promise you won't leave my side. I hope who I am is enough for you. If I'm giving you my love, giving you my love, love. Tell me what you wanna do. I'll do anything as long as I